やってみてどうでした？いやいいね。いやでもなんかあの久しぶりなんだけど。そうか。いつぶりですか？俺。いやちょっとねいつぶりでやれると覚えてないんだけど。ドラマとかで忙しかったな。いや、やめて。あの売れっ子俳優だから。俳優じゃないか。前回さ伊達さんが来た時に、うん、マンズ兄さんって言ったら、うん、何マンズ兄さんみたいになって。うん、なんかトレンド入りしちゃったらしくて、俺らとしては常識じゃん。確かに。だから普通にマンズ兄さんは結構来てくれてるし曲もあるんですよって言ったら、うん、マンズ兄さん本当になぜかマンズ兄さんが急にトレンド入りしてました、ね、久々だったからかな絡みが。渡辺さんってサビトロはやったことありますか？だから僕は初めてでした。そうですよ、はい、初めましてで、ちょっとやってみて。だからやっぱりあの着信音とかがやっぱ、うん、もう耳にだいぶ入ってるからやっぱね入ってこないんだよね。やっぱそうなんですよ。びっくりした。ちなみに2人、先輩の曲も先輩のね、アニバーサリーを歌いました。歌いました、はい、マジ2分ぐらい歌ってました、はい、ね。そんなぐらいでも、そんぐらいあの曲だけ長かったよ。あの曲なんか、こっちで後ろ振り返ったら浜田さんも喋ってたからね、ルーキーチーム長えなみたいな顔してましたね。あとだから、マンズ兄さん誰が来るんですかね。まだまだたくさんいるじゃない。だって俺ばっかだよね。あ、じゃあいいんですね。いや、俺は出たいからいつもやんなくなさい。でも多分なんかショッピーには本当申し訳ないけど、そろそろスタッフさんはラウールに会いたいと思う。ラウールかも。ぜひお願いします。ラウールかメメ。もうリアルじゃん。もう渡辺じゃなくてメメ呼べよってなってると思う。ぜひ。そこで笑うのは結構リアルだ。ぜひお願いします。メメに会いたいよね、そろそろ。会いたいです。え、ちょっと目黒とラウールに僕からオファーかけておきます。メメとラウール。浜田歌謡祭2月9日金曜夜7時ぜひご覧ください。ハッシュタグ浜田歌謡祭で皆さんたくさんつぶやいてください。これジュリー映ってないよね。もういい。俺はいいの。いいんだ。ショッピーが映ればいいんだ。これは。うん、あのねこれがもう収録より疲れますわ。これもうやんなお前。ときめく時を TBS。